皆さんこんにちは。みとよの日本語アードストスクラスへようこそ。教師の翔子です。クラスを始める前に、このクラスで使う教科書や何をどんな風に勉強するのか、そしてどんなことができるようになるのかについてお話ししたいと思います。このクラスでは、フンダシオンハポンの教科書、丸ごとを使って勉強します。この本は世界中で使われている大人気の本です。教科書は全部日本語で書かれていますが、授業ではスペイン語でも説明しますので、皆さん安心してくださいね。教科書は1課から18課まであり、旅行の予約やレストランでの会話はもちろん、歴史やネットショッピング、エコ活動や有名人の衣装まで、いろいろなテーマについて勉強します。文法については、アードスーノの内容を復習しながら、フォルマポテンシアル可能形、ボスパシバ受け身形、フォルマコンディショナル条件、そしてプロイビシオン禁止など、新しい内容をどんどんマスターしていきますよ。ミトヨのアードストスクラスの一番の特徴は、日本人が使う自然な表現をたっぷり練習しながら身につけられることです。アードスーノクラスの内容でも日本人とコミュニケーションが取れるようになりますが、アードストスクラスで学べばもっと自然な形で自分の言いたいことが相手に伝えられるようになりますよ。さあ、皆さん準備は OK ですか？教室で会えることを楽しみにしています。